政宗は家臣の奮戦や小十郎の策に助けられ、一鳥橋の決戦を制した。しかし父照宗の死をきっかけに、伊達家と同盟従属していた勢力は次々と離れていった。焦った政宗は北方の大崎家の内紛に乗じて侵攻するが、大崎家の分家筋にあたる最上家の介入を受け失敗する。その様子を見た佐竹軍は、一鳥橋の雪辱を果たすべく南方から伊達領に侵攻した。連戦に次ぐ連戦で伊達軍の疲労は頂点に達していた。政宗は再び窮地に立たされることとなる。東北の将、郡山合戦。地の小十郎、最下孫一、華麗に決めるぜ。何を焦っておいでですか、政宗様。話せ小十郎、今度こそ佐竹を討ち取ってくれるわ。佐竹らが攻めてきたのも、我らが北のお家騒動につけ込み領土を強引に奪わんとしたため。未だ北の情勢も落ち着いていないのに、すぐさま自ら出撃し佐竹らと戦うのはあまりにも無謀、いえ無能にございます、政宗さん。うるさい、わしには時間がないのじゃ。いいや、もう時間切れかもしれないぜ、伊達政宗。なんじゃ貴様ら。俺は中央から来たしがない傭兵さ。俺は中央から来たしがない風来人さ。知ってっか、天下は信長亡き後秀吉ってやつが握った。やつはついに九州を征伐した。近いうちに関東やここにも攻めてくるだろうよ。聞いたか小十郎、わしは一刻も早う奥羽を統一し天下人と渡り合わねばならん。さもなくば父上が浮かばれん。お前、なんで前田家を出奔した。そしてなんでこの奥州に。おじごはすでに生き方を決めた。きっと秀吉と一緒に天下の頂上まで駆けるだろうよ。そう、天下は秀吉を中心にして収まろうとしてる。いいことなんだろうが、寂しくてね。だがここらには戦の匂いがまだ残ってるのさ。父を討った政宗、兄弟を討った景勝、そういった連中がもがき苦しみながら戦ってる。俺はそういう奴らと一緒に行きたいのさ。だから奥州までぶらついてきたってわけだ。だがこの奥州まで統一されたら、あんたはどうするんだ。またどっかに行っちまうだろうね。で、乱世が終わりゃと消えちまうだろうさ。だから少しでも長く乱世が続くよう、あんたから秀吉に頼んどいてくれ。てめえ、俺の正体しれっと見破りやがったな。つかんなこと頼めるかって。
度こそ奥州制覇の障壁佐竹を撃つ。奴に味方する者を一人たりとも生かすな。お出森城内の雑魚どもを速攻で蹴散らせ、奥州の覇者たる力を見せつけよう。政宗様は自ら先陣を切り裂いた。菅谷様、本陣をよろしくお願いいたします。北の大崎、モガミと戦ったばかりだというのに、佐竹の戦とは。一部疲弊している将兵がいるようです。巻き込みが起きなければよろしいです。政宗様、最上に動きありとの、北方も警戒しておくのがよろしい。食いぶちを求めてここに来た。そんな答えじゃ満足しないで。ならば私はあなたを役に立ちます。その方法やりやすい。わしらの力はこんなものではないわ。全軍二の丸に攻め入り、義重を追い詰めよう。最上がいつ攻め寄せてくるやわからぬ。二の丸の将を迅速に撃て。お前いい感じだぜ。敵将討ち取りましてございます。という強さよ。これも戦にてお許しください。
決まったな。お仕事です。孫一さん。やるな。我らも続け。さだけめ、伊達の力を思い知ったか。伊達勢を俺森城に釘付けにせよ。さすれば最上が容易に伊達本陣を奪える。足ならも出てきたが、計算通りよ。ここでまとめて打ち果たしてくれるわ。先月の足なが伊達勢を城内に押しとどめている。その隙に伊達本陣を突くのだ。開門。やはり出張っておいでです。ご無礼なのはお見通しでございます。敵将撃ち抜いたぜ。恐れながら佐竹らの要請を受け、上杉軍再来襲の可能性が大でございます。上杉は最上と強撃を狙ってまいりました。南の砦周辺を警戒するのがよろしい。大内貞次、元は伊達に服属していらして力を見せつけたなびいているだけだ。で、色男が勝つってわけさ。早くシグダネを助けねえと。もうついていけん。わしらは今より大神につく。開門。なんじゃと。バカめ、わしに逆らうならば狙いやしじゃ。
それで勝ったつもりか。マサムネ来い。わしが貴様に戦を教えてやろう。タイモン、あれ誘ってるぜ。マサムネが釣られなきゃいい。戦を教えてやるだろ。よう言うてくれたな。そのヘラつくち必ず塞いでくれよ。足焼きの首わし自ら取ってくれる。お前の前お一人で突出とは軽率か。せめやけどご主君でございます。さばきなさ、無理に味方になれとは申しません。ただまさかさんは私以上に厳しいお方です。このまま逆らい続けたらどうなるでしょう。ご無礼であればお分かりいただけますか。分かった。伊達に利がある。これより伊達に味方しよう。いたか。あとは最上さえ撃たな。奥州制覇じゃ。我らは伊達に着いた。最上義明、覚悟せよ。我々政宗め、大内を籠絡しておったか。やりすぎてしまいました。麦の輩よ、直江兼継軍が相手だ。また持てしまうな。我こそ軍神が申し子なり。敵将撃ち抜いたぜ。敵将撃ち抜いたぜ。いつもながら見事なお仕事です、孫一様。で、色男が勝つってわけさ。バカめ、これに懲りたら二度と奥州に足を踏み入れるでないわ。参るか、身のほど知らずめ。
長州は制覇した。次は天下じゃ。確かに政宗は強いが、秀吉に対抗するにはまだ青いかな。都市で欧州をほぼ手中に収めやがった。まさに昇竜だな。が多少荒れ狂っちゃいねえか。あのまま誰かで構わず噛みついてたら死んぜ。大丈夫です。そのために私がいるのですから。政宗のやついい立ち持ってんじゃねえか。